語りて明かそうか。わらわは関門の帝より別れいでし第五代平の正門が娘さつき姫と申す者にて候。かの今は四季天行の乱に我らが一族平の貞盛また俵の通ったこと藤原の秀里のために父正門はあえなき最後遂げられしはさても口惜しきことにてさればその恨み晴らさんぞと日頃より信心いたすあれなる貴船の宮代にと三七21日の参籠なし指折り数えてみるなればちょうど今宵が満願なり今や神通自在のこれなる妖術を得得いたしたなればこれよりはなお滝夜叉姫と改めわらわが腹心の手下どもばかり集め下総相馬の城へと立ち返り父正門の恨みを晴らさん所存
このところに進み出たる者、いかなる者よとおぼしめさんそもそれがしことは、宮中は金利において四行の学を司る大家の中将光圀と申す者にて候。我ら両名このところに出来ることよのぎにあらず、この度平の正門が娘五月姫なる者、神通自在の妖術を得得なし滝夜叉姫と名を変え、諸々方々を荒らしご聖堂に逆らい、このよし賢くも条文に達しければ速やかに成敗せよとの勅命を被り、これより怪しき下総の国は相馬の城を指し、わしを急がさせばやと存じ候。関々を急ぎなされ候。心得申して候。国にも着いたと覚えて候。成敗が一息相馬の城を指し、わしを急がさせばやとどう思うなり。
滝夜叉姫に仕え申す夜叉丸、わたくも丸と申す者なり、こたび我らが主滝夜叉姫征伐のため、陰陽の博士親の中将光圀が御事のりを報じ、はるばるこの相馬の地に立ち向かったと聞き及びたなれば、さればこの吉言上夏か祭るべく道をばせきせき急がばやとぞ思うな。にもついたと覚えてそうらえば、はやばや権上がつかまつら。いかに御主に言上申す。言上何事にてあそうろ。あればこの度金利四葉の博士親の
国が、姫征伐のためあんたはるばるこの相馬の地に立ち向かったと聞き及びて候。あんた親の中将光圀がいやいかにもいやいや飛んで火にいる夏の虫とはキャツメがことよ。貴船の神より授かりたる妖術で見事討ち取って父正門の恨みを晴らしてみせようぞ。いかにやしゃまるに雲丸いざ合戦の用意ないたしそうらや。心得申して候。相馬の城と見定めたり、あればこれより城へと乗り込む。滝夜叉姫をば退治いたさん。聞け。我こそは滝夜叉姫なり。何時この相馬の城まで来たりしはいとご苦労にとはそうらえど、何ちが一面もらい受け、ちいち正門の御霊へ手向けといたさ。滝夜叉姫なる。あちかなる妖術を使えども、我らにも異様の霊術あり、見事な血を打ち取り、この相馬の血を聖堂に戻さんがいかにいかに。
の一言。やいかにあれ築き上げしこの相馬の城はなんじらごときにやすやす渡す滝夜叉でなし。そういかにやしゃ丸ね雲丸。おいあたりに気をつけ油断なく。あれば勝負な。いかやいかにもかくなる上は是非もなし、ありゃさとなってあっと命の続く限り戦う。